冷蔵庫の嫌な匂い、まだ消臭剤買ってるの？ドアを開けると、うってなるあの匂い。実は家にあるあれで、ただで解決できちゃうんです。用意するのは、入れ終わったコーヒーのカス。しっかり乾燥させて、小皿に乗せて冷蔵庫の奥に置くだけ。炭より強力に嫌な匂いを吸い取ってくれるんです。これでわざわざ消臭剤を買う必要なし。忘れないように保存して、次の休みにやってみてね。フォローすると、明日の家事が一つ減りますよ。